はい、こんにちは、みぼうずです。今回のね、イモラサーキットタイムアタック企画、使う車はフェラーリの 488GT3 のエボとなっております。2020年型ですね。このね、DLC で登場した新車というところですまあ見た目どこが違うのっていう、まあ細かくね違うところはあるんだろうけど、まだ見比べてないです。これが密かにね期待する1台なんですよね。43秒台出るかってところです。それでは行ってみましょう。本日もよろしくお願いします。もうあーって感じですはい、2020年型 488GT3 エボ、タイムの方がね1分45秒135で11位に入りました。もうあーって感じです本当になんでタイム出ねえんだっていうあれっていう45秒台、久々ですよ本当に。むしろあの DLC2020 のモッドのやつでは初めてなんじゃないですかね、もしかしたら。いや多分セッティングなんですよ本当に俺が下手れすぎるのもあるんだろうけど、ここまでねタイム出ないとは思わなかったですね。ここまでって言ってもね、一応ね過半数よりは上にはいるんですけどね、半分よりは上の順位にはいるんですけど、俺の期待値からするとね全然ね、あれっていう、そんな感じでした。もう何をやってもタイム出なかったですね。結局エボじゃない方からコンマ3は一応上がってるんですね。綺麗にぴったりコンマ3上がってます。コンマ3です、たったの。だから本来ねもっと早いはずなんです。なんか悔しいんでね、全部この企画が終わった後このイモラで再アタックしてやろうかと思います。この2020セッティングをバッチリね、バッチリ決めて、まあその模様もねもしかしたら動画にまとめるかもしれません。はい、もう悔しくてしょうがないですよ本当に。かなり不本意でした。はい、ってことでね、もう次はラストです。もうノックスは1台だけなんで、もう分かってますよね。2020年型の AMGGT3 です。はい、もうなんだかんだで長かったこの企画も次が最終回となります。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。